どうも。今回はね、このステラブレイドっていうゲームをやるんですけど、俺さ、勝利の女神ニケっていう、ケツの主張が割と強いんだけど、まあ、そこばかり目がいってて、ただストーリーがめちゃめちゃ面白いって、あのゲームやってんじゃん。その会社の、なんか新作なんかプレイステーションとかでなんか配信される予定の、このステラブレイドってゲームがすごい話題になってて、なんかストーリーとかも面白いらしいし、なんかそれよりも話題になってるのが、主人公の見た目だね。なんかすごくエチエチらしいんだよね。ちょっと気になるじゃん。なんか巷ではなんかすごくリアルになったニケみたいな。なんかそんな感じらしいんだよね。なんか世界観とかも似てんのかな？ちょっとデモ版なんだけど、ちょっとやってみようかなと思います。じゃあニューゲームで。なんかタイトル画面がね、地図見て。ノーマルモード。緊張感のある戦闘が楽しい。いや、ストーリーだろ。あ、敵が弱体化するのね。あ、まあ、これは多分同じなのかな。難易度か、普通に。じゃあ、ノーマルモードで。行くか。なんだろう、ゲームのジャンル的には、なんか、デビルメイクライとか、あんじゃん。なんか、自分で剣で攻撃したりみたいな。なんか、そういう感じらしい。なんか、起きた。これより、第7空挺部隊は、第3地区を占拠している、アルファネイティブを駆逐せよ。おー、でっかい飛行機。メカニックチンコじゃん。ごめん、早速下ネタ行っちゃった。すげえ。これ敵？目標到達まで残り1分。飛行艇みたいな。これ主人公が乗ってんのかな。まあ、全然わかんねえや。とにかく主人公の見た目がね、なんかすげえみたいな、スタイル半端ねえみたいな。ただね、それ作り物じゃなくて、なんか実際にいる人のなんかモデルにしたらしいんだよね。体を、顔はまた違うのかな。顔はオリジナルかな。体がとにかくやべえらしい。リアルだな。ニッケっぽいのかな。まだ全然わかんねえけど。戦争？ああ、この人来た。すごいすごいすごい、すごいビームだ。ああ、分散した。ただシールドでめっちゃ当たってね。当たってんじゃねえか。ちょっとのシールドじゃん、まあかわせないってことね。意味ないやん。全部被弾してる。なんやねん、ちょっとだけ付け足したシールド。ああ、一機だけなんとか持ちこたえてる。いや、これ正面突破無理だろう。めっちゃ傷ついたし。あ、でもなんかラプチャーっぽいね、ニケの。すげえ。シフトアップっていう会社なんだけど、韓国かな？ね、なんかちょっと似てる。いやー、もう終わったやん。貫かれたやん。ん？それ以外は全滅やん。空から攻撃しとけばよかったじゃん。なんでなんかシールド張っちゃうの？これ一発しか撃てないよね。あ、違うか。何発か撃ってんのか。あーで、ん？これ敵なのか。これ敵側か。あ、だ、どんどんやれ。どんどんやれ。これ明らかに敵だろ。ねえ、これ人間側じゃねえ。なんか宇宙から信頼してきた。何してん？統率取れてないな、このミサイルも。ん？何これ。あ、中に乗ってんの？どっちも。わかんない。来た、この子だ多分。あ、やっぱこっちが人間側ってこと？地上占拠されたのかな。うわ、危な。普通助からないぐらいの衝撃だと思うけどね。反動で中で頭バンぶつけて死ぬだろ。ボット0753。すげえ、でもリアルだわ。一応これプレイステーション5でやってんだけど、リアル版ニケラとしたら俺超楽しめるだろうな。日本語で落ちるって書いてる。開かない。お願い、開いて。早く見たいな。R2! 早く開けや！え、ダメなのこれ。死ぬ？開くんかい。お、タキ。めちゃくちゃ美人。タキ。怪我はない。イブ。いやもう。ここは危険よ。こんなピチピチスーツよ。捕まって。本当に防具なんのそれ。はいはいはい、オッケー。すげえ、なんかこういうあれか、なんか QTE か。おお。すっげえ体。すげえな。どういうシステム？うわあ、こいつらと戦うってことね。めちゃめちゃ面白そうじゃね。すげえリアルなんだけど。で、ちょっと移動。おお、来た。こうやって勝手に登ったりとかもするのか。うわ、こういうゲームはね、俺基本プライベートでやってるからさ、
ダッシュとかは、あ、四角で攻撃ね。ラプチャーみたい。あ、で、こうやって攻撃して、はいはいはい。で、強攻撃が三角。まあ本当に、俺デビルメイクライとかはね、めちゃめちゃしてたから、まあ同じな、同じ感じか。でもなんか若干なんか、なんちゃらライク系みたいな、なんかそういう要素もあるっぽいんだよね。ちょっと死にゲー要素あんのかな。ガード。これでガード。ガードは普通に体力とか削られたりするのかな。あ、そういうわけじゃないんだね。普通に、あ、痛い。ゼロダメージって感じ。あ、でもそんな食らわないね。あ、やべえ、なんか、ん？ちょっと左下の HP と SH なんだ。さすがの戦闘スキルね。当たり前やろ、よく分かってねえけど。え、ジャンプできて、まるで、あ、回避みたいな。ん？あ、これガードだよね。他は特にできない。ダッシュとかないのかな。とりあえずちょっといろいろ拝む今のうちに。なんか今平和やん。うわ、髪、髪の表現ブーメランやん。ヘリコプターみたい。父は揺れんのかい。ね、そういうところ多分みんな気にしてるでしょ。ちょ、髪邪魔だな。髪長すぎ、綺麗。ちょっと髪のせいで、ちょっと待って、でもダメだ、確認できねえ。髪綺麗なあ、お前と言うぞ、こういう髪の長さの時。なんだ、絶対うんこする時に髪の毛にうんこつくだろっていう。ごめんなさいね、ちょっと本当にどんなゲームでも気持ち悪いことばっか言うんですよ。下ネタとかね、汚いこと。危なかったね。で、ジャンプ、ジャンプで飛び越える。はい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 、リアルだなぁ。これリアルで戦争みたいな。下はもう地上はなんかこの怪物に侵略されてるみたいな。で、人間はなんか宇宙に行くしかねえみたいな。うわぁ、割とえぐいな。うわぁ、あれも綺麗な女性だったのかな。お前許さない、気持ち悪。まあこれ、これで6個。これはなんか自然とやってたの俺。タンタンタン。あ、パリやんのか、そういうこと。はい、これでパリ、ん、スローモーションなのね。ちょっと待って、俺パリ苦手なんよね。はい、あ、なるほど、今のがパリなのかな。で、成功なのかな。なんだ、ビホルダーって何。ちょっと待って、お、かわいいじゃん。なんか日本人、なんかあれだね、なんか中華っぽい顔。まあ中国じゃない、韓国のなんかあれだから、まあちょっとあれなのかな。でもあの、なんだっけ、さっきのタキ、あ、この人、あ、でもなんかあれだね、 K-POP のアイドルにいそうなね、タキ。第7空挺部隊の指揮官、指揮官。コロニーの戦闘シミュレーションでは誰にも負けないスピードの持ち主だとされていた。高速を意味するタキという名が付けられたのもそのためだ。へえ、タキって意味なんだね。タキって意味じゃない、高速って意味なんだね。第7空挺部隊は地球大気圏突入の際に撃墜されてしまうが、任務は続行された。タキはイブを見つけ部隊を再編成しようと試みる。なんかさ、2期やってるからさ、こういういかにも強い人がさ序盤で死ぬみたいなの割とあるよね。ねえ、ニケでもあったし。ちょっと待って待って待って、結構いるね。まあ、ロックオンして攻撃してくるタイミングで、うーん、むずいな。やっぱり L1 押しながら四角でベータスキル、何これ、何それ、月みたいな。あ、それなんか芸術家みたいな感じか。敵に攻撃をかけたり敵をパリしたりするとベータエネルギーが溜まる。あ、なるほどね。まあパリすれば一気に溜まるみたいな。どうした、イブ、平気、全然余裕。私のボディフレーム、ボディフレーム、え、もう2系、応急処置よ。ね、これ体生身の人間じゃなかったりすんの。ありがとう。それ注入すると、あ、ポーション回復ね。長押しでポーション選択、ま、へえ、また新手を。ちょっとダッシュとかできないのかな。長押しでラッシュ発動、ラッシュ、ええ、何それ、ラッシュ。ちょっともう一回やって、もう一回シューってやって。あ、これ遠くにいるときにあれってこと。ちょっと一回もう一回やってみていい。あ、なるほどね、かっけえじゃん。ちょっと待って、普通に楽しいんだけど。まだ雑魚敵結構いるね。とりあえずちょっとベータスキルだっけ、これちょっと使ってみる。あれ、ちょっと待って待って待って、ちょっと待ってこれ待って待って、なんかブーブーブーしてる。ちょっと敵めっちゃ多いんだけど、早く行こう。あ、これ無視でもいいのかな。でも敵と戦いたくない、戦おうぜ、俺戦うわ。はい、ドーンして、まずこれ雑魚だから、うーん、ちょっと待って、普通にこうやって避けることもむずいな。ちょっと待って待って、なるで。あ、でベータスキル結構貯めなきゃいけないんだね。これあれか、右下ちゃん光ってる時じゃないと使えないんだ。うわ、新、あれなんか顔似てない、これなんか量産型みたいなね。2機で撃っちゃうとなんか量産型2機みたいな、そんな感じだったりすんのかな。ちょ、体力割と持ってかれたね俺。ちょっと待って、一回攻撃、ん、合流地点まであと少し。これ合流地点なんだ。ここもなんか化け物に占領されたってこと。あ、ダッシュできるようになった、よし、来た、ダッシュして。うわ、すげえ、上もすげえわ。こ、上行った。上から見るとさ、なんかほんとなんかこの戦争感みたいな、めちゃめちゃ戦ってますよみたいな、そんな雰囲気あるよね。なんかめっちゃ飛んでくんだけど、ちょっと大丈夫、これ当たんない。ちょ、タッキー先行くのやめてもらっていいかな。え、こっち行こうぜ。ちょっとね、タッキーごめん、
滝待って、危ないよ滝。離れすぎないで。あー、これダメなんだ。これ離れすぎると死んじゃうみたいな、そんな感じね。行くわよ。やべ、楽しいな、普通に楽しい。なんであれもう破壊されたのに浮いてんだろう。足止めません。行くよ行くよ。いいケツして、行った、いいケツしてんね。やばい。ちょ、滝よく走られるな。それめちゃめちゃ落ちてきてる。ちょっとそれは避けようがなくない？まるでこうやって回避した方がいいのかな。はい、危なかった。もうてか当たったけどね。仲間がやられてる。行くわよ。うん、やべえ、おもれ。なんだあれ、金玉マンやん。あれがアルファネイテ。金玉マン加勢するわよ。オッケー、行ってらっしゃい。俺は遠くで眺めさせてもらうぜ。やばー。うわ、なんかニケがこういう風に表現されると本当にこんな感じなんだろうね。うーわー、みんな死んじゃった。多分死んだよね。ニケもこんな感じなんだろうな。めちゃめちゃエグいんだろうね。うわ、タキ死にそう。タキ絶対死ぬって。仲間たちがねえ、俺の予想マジで当たりそう。タキ死ぬって。嘘、そんな。全員やられてる。みんな死んじゃったな。もう私たちだけ。うわ、えぐ。ネクタイいる？この格好に。何の意味があるの？イブ、しっかりしなさい。首にイブって書いてる。集中して。任務はまだ終わってないわ。なんか口の動きちゃんと日本語のあれなんだね。私たちの手でやり遂げるしかないの。わかった。うん。イブね。落ち込むなよ。行こうぜ。大丈夫だ。多分。うん。行こうか。あ、母船。まあ生きてたんだこいつ。かっけえな。行けるわね。すごい、タキ死ぬなよ。タキめっちゃ死にそうじゃね。相打ちで死んだりそう。まあタキがいるなら、ちょっと一回どんな感じで戦ってくれてんのか。ん？なんか下の水色のゲージが減ってない？ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、見さして。なんで俺の方狙うの？やばい、ちょっと待って、あかん、痛い、死ぬ。長押しでポーション、チャージタンブラー、瞬時に大量の HP を回復。これで使って、あ、結構回復するんだ。ちょ、ガードか。パリエでやんなきゃいけないんだね。ちょっと待って、他のスキルも使ってみよう。ちょっと待ってよ、一回使ってみるよ。三角の方、あー、全体攻撃みたいな。で、四角は突き攻撃みたいな、そんな感じだよね。ちょっと、怖っ。あ、これで減らして、タキの攻撃ってさ、あーうー、タキの攻撃ってなんか下の方削れてんだよね。ちょっと待って、これタイミングむずいわ。ごめんね、ちょっとまだ下手くそで。一回回復しよう。早く起き上がって。あー、危なー、危なー。あー、2回でもパリできた。あ、これ攻撃空中でもできるんだね。むず。ちょ、一回突きしよう。突き、起き上がれ早く。よしよし、これスキルとかですぐ起き上がれたりするってことだよね。いいね、かっこいい。ちょっと全然上がってね。はい、やべ、むず。ジャストパリむず。なんかやばいの来る。はい、ダメだわ。だって俺ボッコボコにされてる。回復あと1個しかね。急げ。はい、ちょっと待って、死んじゃう。タキ、ちょっと一回逃げる、逃げるから。やばい。なに、すごい、何が起きてんの。かっこいい、かっこいいよ。わ、すごい。かっこいい。何もしてんのに勝ったぞ。俺死にかけてたけど。アルファではなかったけど、手強かったわね。よくやったわ。訓練より動けてた。俺体力1ミリしかねえぞ。救えなかった。ああ。何？ボディフレームの損傷がひどいわ。本当だ、背中とか。え、アンドロイドなの？物資キャンプを探さないと。また脳だけ人間みたいな。待って、イブ。何か音がする。やばい。死亡フラグか。え？
ちょっと滝死んだでしょ。あ、生きてた、よかった。イブ、しっかりして。あ、もうこれで死ななかったらもうすごいわ。滝がアルファネイティブめっちゃ強そうじゃん。え、女なの？父あるぞ。絶対勝てないだろ。行くの？タキ、絶対死ぬじゃん。絶対死ぬって。私が相手よ。かかってきなさい。さよなら、タキ。あ、待て。うわ。えぐっ。イブ、逃げなさい。タキやっぱり死んだ。ストラブレイド、やべ、ちゃんと予想当たったわ。もう死ぬだろうなと思ったもん。てか、あのボスよ、父の真ん中にあるトゲ何？あれ絶対普通に私生活を送るときにちょっと刺さるでしょ、頭に。ねえ、朝起きた時とかベッドでおはんようって起きるときにさ、胸プスって、あのね、額にちょっとトゲ刺さるでしょ。うわぁ、滝死んじゃったか。てか、なかなか表現えぐいね。腕切られたりとか。リケもそんな感じなんだろうな、ほんとに。血とかめちゃめちゃ飛び散って。すげえ、なんかほん、チンチン。見えた今。ねえ。ねえ、あまり立派とは言えないチンチン見えたわ。地上は安全なんかな。静かな場所。あ、なんだこいつ。ああ、だが警戒は怠るな。なんこのハンサム、バチクソイケメンやんけ。アルファネイティブが潜んでる。かっこいいな。え、これ結構経ったの？あれは昔の話みたいな。とりあえずアルファネイティブってやつがめちゃめちゃ強いのかな。なんかね、これあの体験版デモ版だけど1時間ぐらいは遊べたりするっぽいんで、まあ、まだまだ結構続くんかな。面白いね。で、なんかね、服装とかも変えれるらしいんだよ、そのイブの。よし、着いたぞ。うん、俺はドローンでサポートする。ここから俺一人か。ちょっとまだ全然戦闘慣れてないけど、やっぱパリむずいんだよな。歩きづらそうな靴。ここがエイドスセブン。エイドスセブン。ああ、この地こそが人類最後の戦場。わあ。かつてメトロポリスとして栄えた町だ。何これ、なんでこんな建てたの。空から何か落ちてくる。不思議な感覚。これが地球の雨。地球の雨。地球観光を後にしよう。今やるべきことがある。初めて雨を体験するのかな。サイレントストリート。この街の地形は日々変わる。あ、回復満杯になってるね。こっち行けないか。え、なんかさ、滝、あ、滝滝マジで予想当たったな。なんか追加されてるね。しかしネイティブの猛攻により滝の部隊はほぼ全滅してしまう。さらに何の前触れもなく未確認のネイティブが襲来し、滝とイブは絶体絶命の危機に陥る。絶望が迫る中、滝は自らを犠牲にしてイブを守った。希望の炎はまだ未だついえていない。うわ、これさ、だからもしかしたらよ、もうなんか2期の話あんましない方がいいかな。でもしてもいいよ、同じ会社だし。なんか2期みたいにさ、この滝とかの体とかが利用されてみたいな、敵に落ちるみたいな、そういう可能性もあるんじゃないの。こいつアダムなの。アダムとイブじゃん。え、結ばれんのこいつら。ザイオンで、ザイオン、マトリックスじゃん。ザイオンで暮らす回収や、未確認のネイティブに襲われていたイブを窮地から助け出したが、あ、こいつが助け出したんだね。彼女はそれでもアダムのことをすぐに信用しようとはしなかった。アダムはイブには互いの目的のために協力するよう持ちかけ、二人はエイドセブンへと向かう。へー。なんかニケと繋がってたりすんのかな。それはさすがにないよね。どうなんだろう。で、スキル。スキル覚えたいなぁ。なんかあの、食らった後にさ、割とあの、なんか、
なんか遺体ですよタイムみたいなの結構長かったよね。なんか俺手に入れれるくねこれ。1ポイント。2ポイントとか、あ、ないか。あ、ないっすね。ありませんでした。ちょっと待って、他にもちょっと見して。バッグ、装備、服装。あー、これしかない。これ多分製品版になると、他にもなんかいろいろ回収できるのかな。イブの外見を変える。星が瞬く夜に生まれる子供たちよ。輝かしい使命が始まります。希望の光となり、地球を照らし、その手で未来を切り開くのです。はぁ、あ。めっちゃズームできる。へぇー。なんかいろいろ、まあ、やってくと強くなる系だよね、普通に考えて。これ電話は？ファストトラベルなんてできんの？どこ行くの？タキシのとこ行く？あー、まあ、ここ以外行けないか。オッケーオッケー。で、でもなんかやっぱりあのなんかなんちゃらソウル、何々ソウルとかさ、なんか死にゲーのあれっぽくない？回復だってなんか固定みたいなさ、3個までみたいな、一定のところ行くとなんかあのまた全回復しますよみたいな。なんだこれ、壊せるんだ。気をつけろ。あ、はい。あ、なんか手に入る。何これ、これ回復？何これ、あ、ゲージのあれか。めちゃめちゃあるけど、まあ先行くか。なんかニーヤやったことないんだけどさ、こういうなんかちっちゃいロボットみたいなついてくるやつ、なんかニーヤっぽくない？で、広角型のネイティブだ。うん、あ、いる。この辺りじゃよくいる。まあ、こいつら雑魚だろう。はいはいはい。攻撃して、クリーパー。いた。普通に食らう。ちょっとこのゲーム割と難しいかもね。ちょっと死に要素あるんだな、ちゃんと。排除。アイテムを回収。あ、R2 で回収するんだ。あ、金じゃん。もう泥。こういうのは俺ちゃんとやりたい。あ、自動回収じゃないんだね。ちょっと珍しくない？自分でちゃんと取りなさいってやつ。で、エイド、スイ。こっちは？なんかある？ここ、あ、なんかあるじゃん。最終戦争で死んだレギオン兵だな。うん。調べる。どこ触った？エイドス7、サイレントスリート、ゲートウェイ。パスコードって何？メモリースティックにコードが保存されてる。はあ。セキュリティコードだな。これで先に進める。あ、こういう風に謎解きみたいなのもあるんだね。あ、ここでやるんだ。はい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 。え、これ怖いから壊しとこう。なんか生まれ変わりそう。カードを入れ。うん。いいね。あ、待って、ヒント。Y みたいなの。あ、これ映ってくれるの？優しい。あ、待って、もう一回ヒント。Y みたいなの。で、0みたいなの、アルファ。で、OK! よし。普通に楽しいな。で、ん？お、すごい。崩れたね。街の地盤が不安定なんだ。うん。そういう問題？そういう問題じゃなくね？普通に戦争の名残なんじゃないの？地盤うんぬん関係なくね？こっちは特にないね。うわー、結構いっぱいあるじゃん。ちょっとちゃんと戦いながら行くわ、私。戦闘にも慣れたいしね。いいよいいよ。なんかこれボタンのなんかあのやり方、四角三角とかでもなんか攻撃方法変わるっぽいね。で、これで四角を押すと、あ、さっきと同じ攻撃なんだ。なんかスタイリッシュ、かっこいい。こんなところいろんなパターン。ああ、先行くな。ちょっと待って、ちょっと一回攻撃させて、一回。四角三角。おお、かっこいい。あれか、三国無双系か。四角三角三角。おお、ちょっと待って。普通にかっこよくね。1,2,3 で三角。ああ、1,2,3,4。あ、これはもうないか。で、三角かの四角もできるんだな。やべえな、かっけえな。で、ここら辺壊して、うん、キャンプではセーブを行い休むことができる。いや、キャンプの近くで見つかるディットコインっていうのかな。で、キャンプを起動できる。キャンプの椅子に座ると HP が回復し、チャージタンブラーが補充される。あー、やっぱそういう感じか。手持ちのバッグの中身も保管アイテムから補充される。だが一部の敵は蘇るので。なるほどね、やっぱそういう系じゃん。キャンプの自動販売機からアイテムを購入できる。キオスクではスキルの習得またはトレーニングが可能。うわ、覚えたいね、スキルとか。やべえ、めちゃめちゃ楽しいんだけど、もうすでにちょっとハマっちゃいそう。んで、まずキャンプを起動。リットコイン、これそのコインがないとそもそも起動できないので、こうするとショップを利用で高濃度ポーション、瞬時に HP を回復する。開けたら一息に飲もうか。濃縮されたペースト状の回復薬が詰まっており。はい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 。まあ、レア度とかあるんだね。あ、なんこれ。電撃グレネード、近くの敵が体勢を崩す。高えな。俺も137ゴールドあって400ゴールドで買えるんだ。あ、スキルのリセットもできんのね。
で、パルスグレネード。敵のシールドにダメージを当てる。うわ、出たよ。そう、シールドをやんないと敵の HP すらまともに削れないみたいな。全部だけじゃねえか。買えねえよ。で、スキル。スキル設定。これで、なんかもう今経験値に入らなかった。あ、1ポイントあるね。新しいスキルを習得できる。R2 でサバイバルツリーに変更。サバイバルツリー。で、ジャスト回、ジャスト回避をもう、これ確定でやんなきゃいけないんだね。まずは。SP を使用して。あ、回避の方いいかもな。これで敵の攻撃を完全に回避する。ジャスト回避を成功させた後、三角を押すと追加で攻撃する。いいじゃん。俺これを覚えて、これを極めたいな。パリーよりだったらこっちの方がなんかうまくできるかも。で、セーブは自動でできないのかな。ちょっと待って、セーブ、俺セーブ中なんで、セーブさして。セーブ、これか、ん、乗るな、レコード上乗るな。次の歌、いや、ちげえのよ。これか、これセーブになるのかな。おお、アングルが変わった。ん、肌質リアル。え、もうトラウマやん。いや、俺もトラウマだけどね。え、あ、その後ね、タケがめちゃめちゃになった後にこいつが助けに来てくれたってことね。おお、うわぁ。え、もう予想していい？絶対タケ今後敵になって出てくるでしょ。ねえ、乗っ取られてみたいな。片腕化け物みたいなさ。あ、なんでもない。なんでもしかないやろ。この先は危険だ。うん。気を抜かないよう、注意しろ。この二人でパーティーを組んでのね、今は。立ち上がる。ネイティブがリスポーン。まあこれで敵を蘇っちゃうって感じね。たださ、これ繰り返せば金自動的にめっちゃたまんない。まあちょっと一回戦うか。ちょっと待って、そっちじゃない、そっちじゃない。ちょっとジャスト回避とかもこのスキルも使おう。ダーン、やべえ、楽しいな。ちゃんと楽しいぜ。タンタンタンで三角で、やっぱ三角強攻撃強いんだね。はいはいはい。いや、こういうゲームやんのも久々だな。よし、う、なんかやべえのいる、俺見てのやつ。よし、来いよ。ん？ジャスト回避。ちょっと一回やってみる？来いよ。はい。うまい！で、三角で、あ、なるほどね。え、でも俺が攻撃するときにこいつの攻撃もさ、食らっちゃうみたいな。それちょっとやばいな。クリケットクラッシャー。はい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 。なんこれ？これも？なんかできんのかい？ん？大丈夫かこれ。何これ？マイクロドライブ？なんかに使えるってことなの？こっちか、行くの。ここは？なんかありそう。お、レギオンの物資コンテナだな。物資コンテナ、レギオン。オッケー。うわ、なんかこうやっていっぱい。なんか俺普通にこういうゲーム楽しいわ。なんかいっぱいある。選択のポーションを使用する。はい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 。ちょっと待って。一回見して。これがタンブラーでしょ。で、HP が持続的に回復するのね。で、瞬時に回復する。はあ。あ、そういうことか。あの、チャージタンブラーの時なんか動作が必要だったんだけど、これはそれが必要ないってことね。残さず回収しよう。まあ、今は大丈夫でしょ。オッケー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 。やばいね。ちょっとみんなもこの動画で気になったら、なんかまだ、もうすぐ発売なんかな？ 26 だっけかな、発売。ちょっとそれ気になったら買ってみて。で、これで、あ、落ちたら命はない。ジャンプ、掴む。で、体を揺らす。で、こうか。で、回転って何？あ、これでいいのね、普通に。で、はい。はいはいはい、オッケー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 。で、下に敵いるから、ここから降り。なんだ？なんだなんだ？お、すげえ、木とかも。すげえ生えてるやん。まあ、下にゴミいるから、こいつ倒すか。え、ここから落ちたら大丈夫なの俺。めっちゃ減ったやん。ちょっと待って。今から自殺しまーす。やり直させて。え？ん？さっき海に落ちた時、どこここ？ここからやり直しになるんだ。へぇ。さすがにね、普通に落ちた、危ない、ダメなんだよね。こっちはなんかあるね。あ、危ないな、お前。何してん？やろ、お前。こういうところは入れないよね、さすがに。ん？これ上とか行けんのかな？うわぁ、こういうパルクールあるんだ。へぇ、じゃあ下降りないのかな？このままこっちなのかな、じゃあ。行くわよ。あ、違う。こういう、なんか隠しアイテムみたいなのあるんだな。コンテナがあるぞ。オッケーオッケーオッケー。こいら大事だろう。何これ、他にも物資は残、これは何、強化回収に使えるのか。上は登れない。ま、登れるところはこういうなんかちょっと黄色いあれがあるってことか。ちょっと待って、このまま、何してんの、危ないって、お前変な動きするの、頼むから。このまま、まあ、戻ってってことね。はいはいはい。でゆっくり降りて、何、上空から攻撃、どうやって来た、
やば、ま、スタイリッシュすぎるだろ。いくらなんでもドドンドン。ん？バランス、敵はバランスによって体勢を維持している。バランスは HP とシールドのゲージの下に表示する。あ、この4つのやつ。ジャストパリを決めれば敵のバランスを崩せる。完全にバランスを崩した敵はよろめき状態になる。あーなるほどね。本当に細かく戦いたいんだったらこれでよろめき状態にした後になんかこういう必殺技みたいなの使って一気にやれってことか。ちょやってみようぜ一回。はい、でもう一回やると必殺技みたいなの使えるでしょ。はい、でレトリビューション。うわっかっけ。あ、一発で倒せるんだ。なんか今軽く普通にジャストパリーみたいなのできたけど、たまたまだからね。でこっちなんか来たで、なんか来た、なんか強そうなのが、なんかもうタコみたいな、うんこみたいなの。隠れた敵をスキャン。うわ、こんなのもあんだ。へえ。でこれは月でドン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 して、こいつの攻撃パターン重避ける。オッケーオッケーオッケー。でもジャストパリーした方がいいんだな。じゃあいった、来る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 、来ない、来ない、来るぞ、そろそろ来るぞ、来る、おい来いよ早く、はい来いって、来る、よし。でジャストパリーからの攻撃で倒すと、オッケー。みんな楽しいぞ普通に楽しいぞ。おいねえ、ちょっと楽しすぎるぞ。ギアを装備することでイブの戦闘能力が向上する。ギアソケットにギアを装備してプレイスタイルに合わせて能力を強化しよう。ギアソケットを確認できる。ん？オプションボタンを押して、うん、オムニボルトを集めて。ちょ、専門用語多すぎてちょっとわけわからんくなる。スロットアンロックすればギアの装備数を増やせる。まあ軽い強化装備みたいな、これ4つまでできるのね。レベル2以上のコンボの攻撃力な、どれがレベル1でどれがレベル2なのかもわかんねえんだけど。オッケーオッケー。まあまあとりあえずやっていけば慣れる系ね。でこういうところも攻撃すればなんか開いたりもすんのかい。あ、これは開かないのか。オッケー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 。まあここら辺のうんこどもとりあえず倒して先進むか。ちょっとここら辺も結構探索したいね。普通に敵潜んでるし。おい、分かってるぞお前が隠れてんの。おい、雑魚が。でここは降りたらまあ絶対死ぬしょ。おい、お前は分かんなかった。まあこういう時はあのスキャンをしろってことね。こうやって、はいはい、あ、でゴールドとかも落ちてますよっていうのがちゃんと確認できるのね。これ結構頻繁に使った方がいいよね。ただ連発できねえな。ちゃんと終わるまであれなんだね。あ、でゴールドここに落ちてる。いいね。で金も結構たまったね。これは金か。何もないんかい。めちゃめちゃありそうな雰囲気出しといてないんかい。ないんかい。ドローンが周囲をスキャンする。スキャンするとぶら下がれる場所が見つかる。はいはいはい、ぶら下がれる場所。これ何、他の町もこんなに荒れてるの。これ絶対これ、これちょっと他と比べたらここアダム、ちょっと俺多分これ、え、これ爆発するよね多分これ。あ、大部分は塵と化したんだ。一回じゃあれなのか。危な。で あそこ登れるのね。オッケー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 。でこっち行ってみたいな感じか。なるほどね。でもなんか奥行けるくない？ちょっと俺こういうのちゃんと探索したいんだけど。なんか書いてる。こっちも行けそう。ん？待て、フュージョンセルだ。フュージョンセルって何？ボンネットを開けろ。あ？ちょっと待って、どこのこと言ってんのかわかんないのよ。ボンネット、あ、これね。これさっきのやつでしょ？ドーンドーンドーン。オッケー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 。でこれで、フュージョンセルは無事だ。うん。これすると、なんだ？エロい体だな、ほんと。高圧縮バッテリーだよ。こいつのおかげで地球でも明かりを灯せる。なるほど、旧型のインフィニティセルってところ。なんなのそれ。貴重なものだからなくさないようにな。エチエチネクタイして。なんなんだそれは。意味があんのか。こっちはいけないのね。まあ、決まってんのかな、行ける場所。てか行ける場所多くない？あっちも行けるし、まあ、先にこっち行っちゃうか。ストーリー的にこっちなのかな。ちょっと俺全部隅々まで調べて。待てよ、一回まずスキャンして、ここか、ここ登んのね。これはスキャンしないと分かんねえな多分。でこうして、あ、また上か。上登りんちょして、でここも登りんちょからのこっちか。あー、なるほどなるほどね。もう絶対こっち先に来といてよかったわ。でここから降りると多分ダメージ食らうんだろうな。こういうのはしっかりやれってことね。で何してん、何してん、ちょ分かんねえから。何それ、空中でも、これなんかかっこいい。見て、いくよ。何それ、人間じゃないやん、これ何それ。ねえ、浮きながらなんで前に移動できんの、お前すごくね。でこっち行けないっしょ。おい、これできるやろ。ここなんだ、
なんか血が、うわやめろって急にビビらせ入んな。よしよし、まずこいつ奥にもなんか強そうなやついんな。痛い、やめて。よし、はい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 、ザゴメ、クソザゴメ、まだいる。こいつだけかい。敵って書いて、なんかめっちゃ強そうなやついね。え、待って、人間って書いてなかった今。ちょ待って、もう一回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 スキャンして、人間って書いてる。なんだお前、お前お呼びじゃねえんだわ。危ない、ちょこい。よしよし、はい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 、まずこいつはさっさと倒しんちょ。ん、もう死んだな。おい、口ほどにもねえな。あれあれ、あ、さっきのやつ、あ、なんか遠くから見たらまたなんかすげえ強そうなやつかと思ったらあいつか。なんかあるわよ。これ何、武器、テスト、ん、テトラって書いてない、パスワード、テトラス、待って、これなんて書いてた、もう一回見して、テトラスターって書いて、テトラ、うん、文字、え、ん、おいおい、なんだ、え、こっち行けそうにないな。ちょっと待てよ、体力まだ大丈夫かな。まずこっち行くか。で、スキャン、何、行って、まだ行って、ボスは。もうボス、なんこいつ、あ、雑魚やん。来いよ来いよ、中ボスか、わだ、こいつら頭使うの、え、戦うんだ。さあ行こうか。じゃあこれはこうだ、ポーン、一気に倒しんちょ。でこいつはもうさっさと、た、待て、ちょ、いった、ちょっと待て、かい、あれ、あぶれ、あぶれんちょ。これロックオンちょっとまずいかもな。トーンして、ここね、爆発させよ、早く爆発しろって、よいしょ、あ、倒した、これ倒しんちょ。はいはい、で、ロックオンして、いいよいいよ、勝手に死んでく、はいはいはい、で、こう強攻撃、もう一回強攻撃、よしよしよし、倒したろ。おい、口ほどにもねえやんけ。え、やっぱ蘇るんかい。あれ、こいつ、あ、なんでもないわ、初めて見るやつだ、初めましてだわ。来いよ、ほら来いよ、やってみろ、ジャストパリしてやるぜ。危ない、あ、全然ダメだ。おい、爆発するぞ、気をつけろお前。うえー、めっちゃ食らってますやん。いて、よし、あと4回ジャストパリすると、ん、いった、ちょ待ってパリもできないんだ。回避に専念しろってそういうことね。いや、こいつの攻撃ちょっと読みづれえわ。こいつは必殺で倒したい。オッケー、はい、いった。いや、まだまだ難しいわ、慣れねえ。じゃ、これは回避、うわ、待て、やべ、回復全部使っちゃったじゃん。はい、いや、むずっ。ピッ、よし、攻撃しこいよ。なんそれ、なんそれ、なんそれ、連続攻撃、ちょっと待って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 、ごめん、これ使おう、ちょっと待って、ちょっと待って、危ない危ない、これで回復して、よし、来いよ、ほら、お前は必殺技で絶対倒す。よし、あと1回だ、あと1回ね。はい、で、レトリなんちゃら、あ、やばい、やっぱこういう固定のなんか倒し方があるんだ。こういうの全部見たいタイプなんだよね俺、無理してでも見ようと思っちゃう。いいね、排除完了、うん、どっちに進めば、金貯まったね。え、アダム、なんで無すんだ。ちょっと待ってよ、これスキル貯まってない？スキルで1ポイント増えてんじゃん。これ何？攻撃を当てた際の回復量が増加する。敵を背後から仕留める。いや、普通の戦闘スキル欲しいんだよね。敵に向かって突進し、さらなる攻撃を浴びせる。あー、ただこれは続かないと。空中から敵を攻撃し、着地する。あー、そういう感じもあんだ。これは？ラッシュの移動距離と攻撃。はぁ、ちょっとありすぎ。ありすぎる。何これ？ショックウェーブ？うわ、これ欲しくない？はぁ？キャンプで飲みかよ。なんでだよ。え、何これ、魅力的じゃない？ジャストパリー語四角長押しからの三角かっこいい。なんでやねん。そっか。まずこれ全部無理なんだ。今は。で、こっち？で、合ってんの？ちょ、もう一回スキャンしていい？人間いるよね、あそこに。あ、どれ？レギオンが残した。はいはいはい、ちょっと待って。回復ないんすよ。もうだいぶ食らっちゃってて、回復欲しいんすよね。あっち行けそうじゃね？ちょっと待て、アダム。俺はこっちに用がある。危な。アップな。こっちほら、なんかあるだろ。ほら、絶対あると思ったんだ。なんもなくね。あ、上か。上になんかあるんちゃうんか？
あーやったり、え、これストーリー進む方か、これなんかこういうのさ、マジ細かく調べてね、え、あ、こっちからでも行けるってことなのか、はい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 、下とかに宝箱欲しいな、なんかあるけど、あそこまで行くのは正直めんどくさいから、お、死体がある、絶望の言葉、ネイティブが出現して人類がコロニーへ避難してから数十年が過ぎた、あ、数十年レベルなんだね、地上に残された生き残りのために空挺部隊が救助に向かってると聞くが、実際には誰も来やしない、もうこれ以上耐えられない、もう限界だ、自ら命絶ったんかな、あ、これサイレントスリート薬局、ちょっと待って、一旦戻らせていただくぜ、さっきのところなんちゃん、え、これじゃねえの、あ、これじゃねえんだ、アダム、こっち行けるぞ、こっち、あ、こっちに人間いるんじゃない、だからは、もう行って、ザコはお呼びじゃないの、ちゃちゃってやっちゃうわよ、こんな、もうスキルも使わない、普通の攻撃で十分でしょ、でちょっと一回このスキャン使って、あ、いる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 、やっぱり生き残ってる人間いるぞ、助けよう、ん、あ、だよね、行くんだよね、おい、いや死んでるんかい、もうなんやねん、めちゃめちゃ死ん、あっ、ちょ、やめて、よし、はいはい、普通に攻撃した方が早く倒せるっていうね、あのレトリなんちゃら使うよりも、で死体なんだよね、これ、ん、調べる、な、何してんの、魂救えるん、こいつ取っちゃった、この人はそれを望んでたんか、最大ベータエネルギー増加、おい、これで連チャンで使えるようになるってことか、うん、まあもうこの地上にはもう生きてる人間とりあえずいないんだろうね、で金は872、おいおい、買えるじゃん、買い物できるじゃん、まずどこ行くのどこ、さっきのところ戻ればいいのか、とりあえず先進むか、で棒でジャンプジャンプジャンプで、あっ、でジャンプ登り、危ない、ここを渡ろう、あ、どこ、こっちにはしごがある、どうやっ、ん、どう行くん、こっちは、は、おめえは飛べていいよな、俺飛べないね、こっから降りていいの、ちょっと待って、普通ちょっと怖いんだけど、ここ登ってさ、ダメ、なんかあっち行けそうなんだけど、降りて大丈夫なの、これ、これ水、イブ泳げる、ちょっと一回このまま落ちてみていい、あ、はしごまで全然大丈夫じゃん泳ぐの早っ、プロやん、ちょっとめっちゃぶつかってるよ、で、早く泳ぐ、潜れんの、あ、潜れるんだ、潜って、あ、なんかあるんだよな、こうやつって、あるんだよ、あるんだよ、いけないやん、あ、いける、いけるいけるいける、ちょ、これ、え、これ水中なんかあれなの、呼吸ゲージみたいなのねえんだ、イブって本当に人間じゃないので、取って取って取って、他はないよね、お魚さんいるじゃん、でこっちは特にないよね、もう登るか、でこれでジャンプで、何何なんか今おかしくない、あれちょっと今なんか今変なイブ変な動きしなかった、ちょっとイブイブ、ちゃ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 イブ、も潜んないで、ちょあれあれあれ動けない、ちょっと待って、引っかかったかも、ちょっと、あれちょっとまずいかも、あ、よかった、戻った戻った、なんやねん、びっくりした、壁に埋まんないイブ、あと上登ってこっち登ってこっち行ってで上行ってでこう行ってジャンプからの登りんちょ、はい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 、落としてある、これはルイスの証言、ルーカス、上を見ろ、何かが落ちてくる、一体あれは何なんだ、軌道上の爆発警報は聞いてないが、はあ、これが数十年前のあれってことだよね、よくあれだね、なんかそのなんか白骨化みたいなスーツみたいなの着てるからなんかな、でこのまま降りりゃいいのかな、ちょっとこれ地味にむずいぞ、でこのまま捕まっ、え、浮いてる板を利用しよう、はい、わかりました、浮いてる板を、これをこうやって押しながらってこと、あ、そういう感じで、押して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 押したらこれで登って、軽いイブ、イブ軽、こんなんでいけるんかい、休める、んで、ちょっと待てよ、なんかあるぞ、あ、コインか、コイン起動でここで休めるようになって、スキルちょっと覚えようぜ、待て待て、ちょ全部距離近いからさ、なんか別の方行きそうで、俺が覚えたいのがカウンターか、
これを覚えて、で一回休憩してみる。なんかこれまたなんか回想みたいなの始まるんじゃない。休憩してイブッチ。おお、あ、特にないのか。さあ行くか。こっち、あ、あ、危な危な。ちょ、マジでさ、普通に君を操作するのまだまだ下手くそだな俺。フュージョンセル、はい、ちょっと待って、敵いる。あなんかキモいのいるよねえ。なんかうんこみたいな、これ何操作して。まだあいつ気づいてねえな。もうチャチャチャってさって言ってさ、パッチであのスキル使って一気にぶっ殺そうぜ。いくぞ。2体重なってない、何これ、何やってんのお前。あ、盾、それそれ盾か。ガード、その連チャン攻撃は初見じゃ無理。避ける、何それ、あっ、お前変態め、はい、あっ、うん、3回目3度目、やばい、なんか待って、これガードもダメなんだな。どう避けんの、ジャンプどう避けんのお前。ちょっと説明してな、お前何歳、何歳何歳じゃない、ガードバージャストパリむずい、マジで回復しいいよ。まあどうせすぐ戻れば回復できるからよ、出し惜しみせずやるで。じゃあむずくね。いやちょっと待って、倒したけどさ、全然一回もジャストパリできなかった。一回戻ってもう一回やろうぜな。あよくわかんない盾やろう。ふぅ、すごいね、戦闘にまだ不慣れすぎてさ、もう一回戦わしてくれやな。盾やろう、これ復活するんでしょ。おい、いるじゃねえか。ちょっと折り方かっこいいなめちゃめちゃ折り方かっこいいじゃん。これ何、これ何、これ、これ攻撃とかじゃなくて、これ耐えとけばなんかなんの。おい、もう一回やろうぜな、あクソ野郎。一回つけ、ついて、オッケーオッケー。でなんかとりあえず攻撃しといて、はい、いやこいつの攻撃、まあ、ジャストバリむず、はい、まだか、ここも違う、ここ、うーん、なかなかやるな。これはジャンプだな普通にタイミングミスったあれジャンプで避けるんじゃないの多分。はい、いや6つマジで来た、ジャンプジャンプでもねえのじゃあ何なん、うまくいった、あと1回だ。こいつのなんかそのあれ見せて、よし来た、よし来た、おおかっけただ1回回復使っちゃったんだよね、もったいねえけど、もうこのまま進むしかないもんね。ね、また回復したらまたこいつ蘇っちゃうし、そういうずるいことはできないんだもんね。結局こっちがあれか、多分ルート的に。こっちは、こっちなんかあるよね、何あんのこれ。おや、うわ、まだいんのかよお前。シールド、イブはシールドによって守られてる。シールドが無事の間は受けるダメージが減少し、シールドの防御レベルが高いほど。いや、そうなんだ、なるほどね。中にはシールドによって守られてる敵もいる。シールドが有効の間は敵の受けるダメージが減少する。シールドを破壊すれば敵をスタンさせたり、スキルの発動を阻止したりすることができる。はぇ、まあもう一回戦うか、お前来いよ。ほらもうお前、これはこうだ、で遠くまで逃げて空中攻撃一回また目、はい、よし来いよ、よし来い来い、はい、からのこれで攻撃攻撃攻撃、あでシールド一気に減るんだね、やっぱり。ちょっと待って、危ない、うまっ、なんか俺急激に成長してる。ちょ、危ない、でもう一回攻撃来る、あすごい、まあおしおし、あと一回よ、よし来た、はい来た、はい、もう一回どっこいしょ攻撃で一発よ、楽しい、これ慣れれば超楽しいぞ。攻撃なんかあるぞ、何ん、俺は地図じゃなくてこの、これは何、君の顔を見続けるよ。まさか知らないのか、地図だよ。おお、あこのアングルいいね。どうやって現在地を同期するの、うん、何はあって、なんか言えよ、これ本壊すぞこれ。で上、ちょっと待ってよ、これなんかあるだろう、これこういける、いけるね、なんかある、なんかある。こういうの細かく取っちゃわない、みんな。俺めちゃめちゃこういうの細かく探索しちゃうんだよね。で何もなかった時は軽くため息をつく。え、演奏できんのイブ。ここは図書館だったみたいだな。あ、可愛らしいやつや。壁に並んでるのは全部記録デバイス。喋りながらピアノ弾いちゃって。あ、だが1メガバイトしか保存できない。あ、消えた、資源の無駄遣い。なんてこと言ってんだ。おい、なんだ、おい、かかってこいよブス。ほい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 、ゴーシャ、ほいでジャスト回避か、こい、来いよ、こい、こい、こい、ちょ、やめて、な、消えた。あ、これで使って、おい、いるんだろ、来いよ、ほら、カーンっていった。
ちょっと待って、じゃさっきのカウンター使いたいんだよね。カウンターさせて、こいほら、下して四角でドーンして、もう一回三角、ひょー、かっこいい、かっこよくね。ねえ、これ多分俺狙ってやないと無理だぞ。だから無意識で絶対できねえ。あ、なんか新しいとこ来ちゃった。さっきのとこじゃないの？なになに？ああ、崩れちゃってんだね。裂け目が深い、渡るのは難しそうだ。うん、なんでこうなったの？仕方ない、一体駐車場を抜けていこう。一体駐車場、ああそこか。ちょっと待って待って、俺は隅々まで探索させてもらうぜ。こっちが多分ルート的に合ってんのかもしんねえけど、待って、これスキャンしろ。こいつは敵じゃねえな、こいつは敵だな。先手取らせてもらうぜ。いった、は回復して、よし、あぶない、よし来た、はい、あ、やっぱ狙ってやないと無理だ。ぜ、あぶない、来た、どっこいしょー、かっけえじゃんイブ、どうしたん？ねえイブ、お前かっけえな。で取ってアイテム、これ結局何に使うんだ？ナノなんちゃら説明されてたっけ？もうすっかり忘れたぜ。ちょ、一回戻っていい？戻ってさっきの通り行きたいんだよね。こっちこっち、なんかめっちゃいね。まずこいつはここ攻撃しちゃって、いった、ちょ、やめろ。でどっこいしょしたからの、俺も巻き込まれるやつ、危ない、よし。でもう一回ゴーンってやってドーンして、もうこれを続ければいずれ勝てる、危ない、やめろ、よし。なんか俺いつまかジャストパリ上手くなってるかも。よしよし、かっけえこの瞬間移動攻撃みたいなので。ここにもいるんよね、分かってるぞ。お前また俺をビビらせようだって、そうはいかねえからな。来いよ、ほら、なんだよお前、当たってねえじゃねえか、しかも攻撃あぶね、ドーンからのドーン、やべえこの攻撃超かっこいい。来る、もう一回来る、もう一回来る、よし来た、よし、はい、かっけえマジイブ、お前女の子なのに死ぬほどかっこいいじゃないか。開けて、これ、あ、これはヒントあるんだ。じゃあさっきの俺どっかで見落としてんだな。アルファ、もう一回ヒント見して。K0、Y みたいなの。あれ Y みたいなのどこ？あれ？あ、これ？あ、違うよね。0、Y。あ、あんじゃん。俺なんでさっき見つけられなかったんだろう。よし、これで結構手に入るんじゃないの？そんなに重いんだ。よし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 、お金いっぱい手に入っちゃって。で、これ何お前、どうした？また死体か。絶望の嘆き。ネットワークが破壊された。コロニーとのデータリンクが完全に切断されたんだ。一体どこに撤退したらいいんだ。これもネイティブの仕業か。もしかしてコロニーもやられたってことか。マザースフィアはどうした。時間だってよくわからない。動機が切れてやがる。消去を保つためにもメモリースティックを無理やりいじって日付を記録していくしかない。これってさ、だからその宇宙に行った人間たちが地上に残ったやつら全員見捨てたんじゃねえの？ねえ、そういう可能性もあるぞ。結構ダークな雰囲気じゃん。ねえ、タキが腕プシュンやられた時から俺はこのゲームの見方ちょっと変えたからね。普通になんか可愛い女の子がさ、なんか戦うゲームだと思ったら綺麗な女の人の腕取れたからね。あれでもボディがさ、偽物っていうかそのアンドロイドみたいなそういうものなんだとしたら、まだ生きてる可能性はあるよね。頭取れてないし。ニケのやりすぎなんかな。ニケはほら頭があればなんとかなるけど、これもそうだったりすんのかな。おい、てめえこれ。で、ここは、なんかいるな。ここ開けれる？開かないんで。なんかいるぜ、普通に生きてるぞ、あいつ。まず登ればいいんだよね。立体駐車場。あー、ここまた別エリアみたいな。うわ、これも死体ね。で、これなんか手に入るんだよね。すごいやつ。なんなんこれ？イブのこの機能なんなん？魂なんだよね、これ。で、あ、ボディーコア。うん。これで HP とかが増えてくんだ。強化では増えないんだね。上ね。ちょっと一回あれしたいな。回復。戦闘か？ボスか？こんな場所に。おお。なんで物資キャンプが？物資キャンプ？ん？なんだそれは。お前知らないの？補給所のこと。ここに来た空挺部隊が使ったんだと思う。うん。長いこと使われてないみたいだな。物資キャンプなのになんで金払わなきゃいけないの？なんでこんな場所に設営したんだ？キャンプは重要な作戦拠点としても使われる。こんな駐車場が拠点だと。拠点になるほど危険な場所だったってこと。
ならありがたく。え、飯あるやん。使えるものは使っておこう。出来たてのご飯あるぞ。さっきまで人いたんじゃねえのこれ。物資キャンプには通常のキャンプよりも多くの設備がある。あ、さっきの違えんだ。リペアコンソールでは武器の強化、チャージタンブラー数の増加、エグゾスパインのアップグレードを行い、イブの戦闘能力を向上させることができる。また、あ、ほら、見て、チュートリアル服装違うでしょ。またドローンのアップグレード、ナノスーツの作成、他のキャンプへのファストトラベルもできる。めっちゃできるやんけ。で、コインで起動しないといけないんだよね。もうご飯、めちゃめちゃ美味しそうなご飯。うん、もう焦げたぜ、一瞬で。リペアコンソールは何？何をどれで？これ？あ、これウェポンコア。タンブラー強化してーけど、まあ、これこうすると攻撃力がなんかめっちゃ上がったるように見えるな。え、それイブってあるじゃん。イブ以外も使うことあんの？なんかイブって表記あるけど、イブだけだとしたらねえ、そんな表記いらなくない？後々違うキャラとか操作できんじゃねえの？次の歌、これはいいのよ。でショップか、ショップで高濃度ポーション、これ結構使えたし、これはまあいらねえかな。これ、まあ、これ買うか。数量2個買って、よし。まあ一応あと貯めとこうぜ。で、スキル設定で、なんか使える？おい、2ポイントあんじゃん！おいおい、めっちゃ成長してるやんけ。これは、ブリンク。敵ら強力な呼吸を放つ時にしか発動しない。できない。敵の背後に瞬間移動して、攻撃し相手をスタンさせる。すっごいじゃん、これだな。こういう回避系はぜひとも覚えたよね。スキルの練習をしよう。あ、これで練習できるんだ。ちょっと一回やらして。ん？来た。これで青マーク。気をつけてスキルを選択するとそのスキルのトレーニングの、はい、ちょっと一回やらして。え、イブのブレードが光った際に。あー、なるほど。よし、行くぜ。はい。え、たくそ。ちょ、もう一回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 やらして。行くよ。ほら、来い来い来い。行くよ。ほら、来いよ、ほら。おい、はい、攻撃して来いって。はい、ここ。なるほど。なるほどね。はいはい、もう完璧です。はい、もう一回で大丈夫です。はい、俺こういうの一瞬で慣れるんで。はい。まあ今後一回も成功することはないでしょう。え、これめっちゃよくね？背後から敵をしてみる。非戦闘状態の敵にのみ。え、これめっちゃいいじゃん。これにしようぜ。やべえ、楽しい。なんか、ね、なんか無条件で楽しんでるわ、今。昨日のことだけど、助けてくれてありがとう。あ、マジ昨日の話なんだね、これ。うわ、寝てる間になんかしな、お前アダムしてそうな顔してるし、ハンサムってするじゃん、絶対。まあ、数年かけて集めたエグゾスパインの素材は全て失ったから。ん？イブに使ったの？いいんだ、これからは助け合っていけるしな。ほう。いや、もう剣持ってるやん。ああ、手組んだのね。剣持ってたけど。一緒にアルファネイティブを探し出そう。うん。それにどの道、俺一人の力じゃここまで来られなかった。アルファネイティブがラスボスってわけでもないでしょ、多分。記録保管庫までたどり着けるなら十分な見返りだよ。心配しないで、受けた恩は必ず返してみせる。なんか光栄テクモ顔しない？ね、この俺の今言ったこと多分分かる人には分かると思う。あのデッドオアライブとかさ、なんか人形みたいな顔って言っちゃあれだけどね。なんか僕ね、でここら辺壊しても特に何も出ないっしょ。上行くぜ。このままどんどん上に行きゃいいんだろ。何も敵いなかった。ああ、これ絶対ボスだろ。休憩所がある時点でめちゃめちゃ強そう。気持ち悪いのいる。何この、いや、なんか気持ち悪いじゃん。ただのネイティブじゃなさそうだ。見りゃわかるよ。お前、自然を味方につけてんな。かっけー、このなんかスローモーション感ね。アダム、下がってて。下がってな。俺がこいつを仕留めてやるぜ。さあ来いよ。なんか怖い攻撃。なんそれ、それがあの回避できないやつやん。それをあのさっき覚えたやつで使えばいいんだな。パパパパパ、ちょっと待って、よし。はい、タンタンタン。3回攻撃したら危ない、危ない。ちょっと待った、こいつめっちゃ強いよ。こいつめっちゃ強いよ。ちょっと待って、テンパるテンパる。さっきの技いろいろ使いたいのに。よし来いよ。はいはい、痛い。でもそんな食らってないかもしれないと思ったらめっちゃ食らってんだ。なんだそれ、何してくんだ、何してくんだ。やめろよ、ちょっともうちょっと、もうちょっとやめろ。何それ、避けた、うまー、よく避けた。ナイスナイス。でスキル使ってまた攻撃して、よしよし、
うえうえ。で、あと5回5回、やべない。スキル使って、ちょ、かい、なんだそれ、それどうすればいいの。なに、当たらなかったよ。やばい、それもさっきのやつ、さっきと同じやつ。なに、雷落ちてくんだけど、お前すごくね。へい、よし、攻撃攻撃、はいはい、普通に攻撃して、なに、それ絶対やばい、やべ、オプノ、お、なんかすごい、全部当たってない、奇跡的に。ふぅー、あっ、やっ、くそ、今のあれ使う時だった、あれ一回でも使ってみてえな。でもマジでテンパると無理だな。うい、よし、くんのか、またくんのか、攻撃してこい。えっ、いったー、ちょっと待って、もう体力半分しかねえんだけど。来いよ、ほら、もうお前も体力半分じゃない、ほぼ。おう、おう、え、まだ2回、おい、おい、やばい、死ぬ、また死ぬ、ちょ、来い、おい、よし、さあ、何、さあ、よし、来て、ナイスナイスナイス、どんくらい減る、頑張ったぞ、俺、わい、めっちゃ減るじゃん、いいぞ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 、よし、今のし攻撃めっちゃしよう、ナイスナイスナイス、よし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 、来いよ、あん、来いよってカッコつけた俺にちゃんと当たる、避けろ避けろ、はい避ける、はい避ける、あ、これ雷じゃないですか、あばい、自分で当たりにいってる、危ない、やばい、いやー、ちょっと待って、こいつ、あ、でももうこいつ死ぬくね、おい、じゃあゆっくり回復させてもらうぜ、よし、最後はジャストで終わらせたい、いやー、こっちじゃないんだよね、今のじゃないんだよね、おいおいおい、あ、いった、おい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 、どうした、お前もう死にかけじゃねえかよ、ジャストパリ案外うまくいってる、うわゲージ全然増えねえんだけど、あの必殺技、おいおい、ちょっと待って、一回離れて離れて、もう一回ロックオンして、よし、来いよ来いよ、おいし、でスキル使ってほしい、口ほどにもないよ、やべ、ちょっと待って、ムービーだと思ったらこういうのたまに来るから、うわ、何何してんの、何、あ、これ体験は終わりなんだ、何この格好、おお、今後こういうことになるのね、おお、すげえ、ストーカー、これストーカーってやろ、うわ、服装がなんかいろいろバリエーションあるんだろうな、おお、うわ、おもろそうだなこれ俺買うか、セヒマン買うかな、これな、え、銃使えんの、銃使えるんだ、後半になると、え、ウィブなの、髪型まで変えれるんだね、もうこの時点で多分アムダム惚れてるやろ、もう可愛いって、こっちちょっと乗り物乗ってばっかだな、お、すげー、めちゃめちゃ服や、すげー服、なんかちっこい子いる、なんだてめん、うわー、リアルだな、なんだ今の、絶対滝出てくるって、さっきのやつやん、ここ、さっきと俺倒したやつでしょ、もう服装がさ、すげえエチエチなんだけど、ねえ、何これ、早く使いて、うんま、俺とは全然違え、うんま、何それ、ちょっと何このかっこいい戦い、俺とは全然違え、はぁ、かっこよすぎない、何このかっこいい戦い、おおすごいな、ちゃんとおもろかったわ、あ、4月26日ね、まあ、これのこの動画が上がるのは多分ほんと数日前ぐらいかな、みんな買ってみて、 PS5 持ってんなら、まあ、後々 Steam とかで出んじゃねえかな、わかんねえけど、まあ、めちゃめちゃ面白かったわ、すげえ、もう俺は買うだろうね、絶対買う、デジタルデラックスエディション、うーん、買っちゃった。